あるの？あるよ。有料博物館も。恐竜博物館。まもなく12番乗り場に団体専用列車が到着いたします。こちらの列車にはご乗車ができませんのでご注意ください。まもなく12番乗り場に団体専用列車が到着いたします。こちらの列車にはご乗車ができませんのでご注意ください。を開きます。開く時にご注意ください。団体専用列車です。一般のお客様はご乗車できません。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。福井駅です。ただいま12番乗り場停車中の列車は団体専用列車です。こちらの列車にはご乗車ができませんのでご注意ください。ご乗車ありがとうございました。福井駅です。